前回のあらすじ、配合を禁止されたタッピーちゃん、一度敗北した強奪王ブンドルドにリベンジすべく、壊れをスカウト、リベンジ戦ではブンドルドをものの一瞬で粉砕、その性能が文字通りの壊れであることを証明した。その後タッピーちゃんは大陸移動装置を起動し、頭骨の表現への経路を確保、三巨破壊女に、ルキアを知る者と会うよう進言を受けた。しかし、タッピーちゃんはそれを無視して崩落都市へ、寄り道要素であるグレートライダーズカップに臨み、常にアタカンタを所持するぶっ壊れサードを仲間にした、壊れとぶっ壊れサードの活躍に期待がかかるパート6、スタートです。どうも皆さんこんにちは、ゆっくりタッピーと、ゆっくり盆栽ダッシュ。前回、このシリーズ最大級の戦力補強を行えたので、今回から頭骨の表現に向かいます。果たしてどんな世界が広がっているのか。うおー、一面の氷世界っす。ここにレジスタンスのリーダー、ルキアを知る者がいるんですよね。街に大きな氷の障壁が。これは一体何なんすかね？まずは聞き込み調査から、というわけで近くにあった町に寄ってみたのですが。タッピーさん、前。いきなり追突してきやがりました。前には気をつけてほしいですね。ただあのネイジモモンジェ、ピリピリしている感じだったっすね。どうやらここ、西ポーラパークは東側と対立関係にある模様。まずはトド親分に話を聞いてみることにしましょう。このトドマンが親分なんすね。どうやらトド親分も一緒だ。タッピーさんの名前もルキアのことも知っている、のちょうらやブンドルドたちと一緒の現象っすね。話によると、どうやらここにはルキアはいないようですね。そうと決まれば、早く移動装置を使ってルキアのいる場所に移動したいっすが。その黒金の監獄島に行く移動装置も故障している。こりゃ困ったなぁ。なら東道親分の言うように、今起きている抗争の解決に手を貸したらどうすか？東ポーラパークの親分であるエータスに話をつけてくるのが当面の目的ですかね。早速東ポーラパークに向かいたいところですが、どうやら水中を潜る能力が必要なようです。ということで、その能力を手に入れるべくモノリスの前までやってきました。モンスターのライドが解禁された時は3連戦に勝たなければいけなかったっすから、今回もおそらく3連戦が待ってそうっすね。ということで、ここでメンバー確認。あわおしい人、壊れ、やばいの持ってる。この3体をピックアップしたんすね。ぶっ壊れサードはレベル上げに手間取り、現段階では戦力として起用できず、今一番強い3体を引っ下げて、バーチャルコロシアムに挑んでいきます。さて、B ランクの挑戦ですね。ここから3連戦、油断は禁物っすよ。いざ、勝負です。第1戦目はまだ簡単、1ラウンド目で泡をし人のテンションをため、2ラウンド目にマジャドを打ち込めば、相手の体力を大きく削れるっすね。残った骸骨は、壊れの兜割りで粉砕。骸骨は泡をし人の凍える吹雪で倒し、1戦目突破です。第2戦目も泡をし人のテンションを2段階溜めた後、凍える吹雪で粉砕して突破です。ただ、泡をし人の MP は残り3、第3戦目は厳しい戦いになりそうっすね。さあ3戦目、ここを突破すればクリアです。ちなみにここですが、運次第では普通に負けてしまいます。真ん中にいるシャークマンタ、なんか厄介そう。これ、今出たこれが一番怖いんですよ。この気分屋という特性、テンションガレーの時に。厄介服薬飛ばされた。この気分屋という特性、テンションガレーの時に限ってラウンド初めに発動し、テンションが1、2段階上がったり下がったりするんですよね。つまり、ラウンドの最初にテンションが2段階上がると。なかなかまずそうっすね。さらに早々とヤバいの持ってるが倒されてしまったので、はい、終了。普通にブンドルドよりも難所じゃないのかここ。最終的に鉄砲水を受けて負け、タッピーちゃん軍2回目の全滅です。このゲーム、いろいろインフレが進んでいて本当に手強いっすね。諦めずにリベンジマッチ、今回は泡押し人の MP も温存しました。残り体力は結構カツカツっすけどね。泡押し人のテンションをため、凍える吹雪で倒す形を取りたいので、ヤバいの持ってるの回復、なんとか間に合わせてほしいなぁ。あとはシャークマンタの気分次第、テンション25からの鉄砲水は勘弁っすね。暴走列車で素早さをガンガン上げてくるのもいやらしさに拍車をかけていますね。1ラウンド目はヤバいの持ってるのホイミで泡押し人の体力回復、さらにヨセリンの追加効果も発動、なんとなくいけるムードがするっすね。2ラウンド目もテンションためと回復に専念します。シャークマンタはワイルドバーンでテンションが1段階上昇中、ここの攻撃だけ耐えてくれれば反撃のチャンスが生まれるっす。相手は鉄砲水を選択。よっしゃ、ヤバいの持ってるは倒されましたが、テンション上昇中の泡押し人は耐えた。残り体力に余裕はない。次のラウンドで勝負が決まるっす。泡押し人の作戦をガンガン行こうぜに変更。あとはシャークマンタたちより早く動くか、攻撃が集中しないことを祈るだけです。ということで、お願いします、お願いします、お願いします、攻撃来ないでください、お願いします、お願いします。よっしゃ、これで。
よーし、ばあちゃん殺し屋の B ランクを配合禁止で攻略です。すごく、無様だったっす。最終的に勝てばよかろう。ともかくクリアはクリアです。これで水中ライド解禁、東ポーラパークに行けそうっすね。そうだった、東堂親分に言われたことを西の町であるエータスに伝えなきゃですね。早速エータスに会いに行きましょう。こんな構想なんてもうやめさせなくては。東ポーラパークに着きました。この魔物がエータスのようです。東堂親分とは違って、なんだか嫌な雰囲気を感じるっす。しかしエータスも、先代の町であるシルバーを西側に殺されたと主張。それなら明治も文書の言うように、東堂親分が和解を申し込むのも変で、なんか地雷でも踏んだ？いやもうパワハラやんこいつ。見たらわかる、イエタスがあかんやつやん。和平ではなく、勝手希望を手に入れたいパワハラクソイエタス。なんだかヤバそうな気がするぞ。一度西ポーラパークに帰り、東堂親分に成果を報告します。なるほど、イエタスの言っていた希望はルキアが残したものなんすね。この希望は後に世界を変えるレベルの非常に重要なものだそうですが、この話は東堂親分と、西側の先代の超シルバーしか知らないようです。あれ、大木月が焦ったように。ついにイエタスが直接書き込みに、こりゃ本格的にまずいことになってきたっす。ついに両側の長が直接対決。東堂親分はシルバー殺害を否定、イエタスは聞く耳を持ちません。どうしてもイエタスが東堂親分に無理やり罪をなすっているような気がするっす。何か裏がある予感がプンプンします。シルバーの死因を調べることにしましょう。東の霊園に急ぐっす。というわけで、シルバーの棺桶を調べてみることにします。あれ？なんか勝手に棺桶が、やっぱり中にいる魔物生きてるよな。シルバーは、死んでない？どうやらシルバーもタッピーちゃんとルキアのことを知っている模様。そして、腹心のイエタスに半殺しにさせられていたということは、おさの証を奪って、希望まで奪おうとしたあのパワハラ野郎が黒幕ってことっすね。ただ一つ気になることが、この何かを引きずったような跡は何なんだ？これは衝撃です。跡を追ってみるとそこには隠し部屋があり、なんと、イエタスが殺されていました。つまり、黒幕はイエタス本人ではなく、そのイエタスに化けていた奴が全ての黒幕ってことなんすね。そして、オサの証は東西両方の長が持って初めて意味をなすもの。このまま偽イエタスに奪われたらまずい。抗争現場に戻りましょう。あ、東堂親分が押されてるっす。早々とレジスタンスが残した希望を奪おうとする偽イエタス。そこにシルバーとタッピーちゃんが到着。真相を全て暴露してやりました。偽イエタスの正体やいかに。偽エータスの正体は狡猾オーアーザムークという魔物。もうショック、ブンドルドと同じ匂いがするっすね。アーザムークはオサの証を強奪、最後の希望を潰そうとします。このまま野放しにしておくわけにはいかないっすね。アーザムークを追って、タッピーちゃんは封印されていた鉄の箱舟へ向かいます。果たしてアーザムークの野望を止められるのか？そして、この土地に眠る希望とは何なのか？今回はこれで終了です。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価をして、次回をお見逃しなくっす。